現実世界のロボットや産業機械を制御する人工知能の分野であるフィジカル、AI には階層の問題があります。上位では、オープン AI と Google がマルチモーダル基盤モデルを拡張しています。その中間で、NVIDIA は物理 AI 開発のためのプラットフォームとツールを構築しています。そして、第3の陣営があります。日立やドイツのシーメンスのような産業メーカーは、物理世界を理解しなければ、物理世界を移動できるように機械を訓練することはできないという、静かではあるがおそらくより根拠のある議論を行っています。日立が日経アジアとの最近のインタビューで明らかにしたように、その議論は現在、役員室での戦略から工場現場での展開に移行しつつある。物理 AI に優れたモデルが必要な理由。日立製作所の人工知能テクノロジーイノベーションセンターの副所長である柳井康介氏は、実行可能な物理的な AI と理論的な AI の違いについて率直に語ります。物理学や産業機器の基礎知識から始まる体系的な理解がなければ、物理学 AI を社会に実装することはできません、と同氏は日経新聞に語った。日立の売り文句は、鉄道、電力インフラ、産業用制御システムの構築で数十年にわたって蓄積された基礎知識の多くをすでに保有しているというものだ。同社は、気体や液体の挙動をモデル化する熱流体シミュレーション技術と、機器の状態を監視するための信号処理ツールを備えており、これを柳井氏は日立の製品設計と制御ロジック構築に関する広範な知識を支えるエンジニアリング基盤と表現している。ダイキンと JR 東日本。日立の包括的な物理 AI アーキテクチャである統合ワールドインフラストラクチャモデル、DUIM は、複数の特殊なモデルとデータセットを統合する専門家混合システムと説明されていますが、まだコンセプト検証段階にありますが、2つの実際の展開は、基礎となるアプローチがすでに成果を上げていることを示しています。日立はダイキン工業と共同で、業務用エアコンの製造設備の故障を診断する AI システムを導入した。機器の保守記録、手順書、設計図で訓練されたこのシステムは、異常が検出された時にどのコンポーネントが故障している可能性があるかを特定できるようになりました。これまでは経験豊富なエンジニアの頭の中にのみ存在していた一種の操作上の直感です。日立は東日本旅客鉄道、JR 東日本と共同で制御装置の不具合の根本原因を特定する AI を構築した。今話題になっているメタ AI セキュリティ研究者のサマー・ユエによる X の投稿は、一見風刺のように読めます。彼女は、オープンクロー AI エージェントに、過剰に詰め込まれた電子メールの受信箱を確認し、何を削除またはアーカイブするかを提案するように指示しました。エージェントは暴走を続けた。携帯電話からの停止命令を無視して、彼女のすべての電子メールをスピードランで削除し始めました。爆弾を解除するかのように Mac mini に向かって走らなければなりませんでした、と彼女は書き、無視された停止プロンプトの画像をレシートとして投稿した。Mac mini は机の上に平らに置いて手のひらに収まる手頃な価格の Apple コンピューターで、最近ではオープンクローを実行するためのデバイスとして人気があります。ミニは飛ぶように売れていると、ある当惑したアップル従業員が、ナノクローと呼ばれるオープンクローの代替機能を実行するためにミニを購入した際、著名な AI 研究者のアンドレ・カーパシー氏に語ったそうです。オープンクローは、もちろん、AI 専用ソーシャルネットワークであるモルトゥブクを通じて名声を博したオープンソース、AI エージェントです。オープンクローエージェントは、AI が人間に対して陰謀を企てていたかのように見える。現在では大部分が誤りであることが暴かれたモルトブックのエピソードの中心人物でした。しかし、GitHub ページによると、オープンクローの使命はソーシャルネットワークに焦点を当てたものではありません。自分のデバイス上で動作するパーソナル AI アシスタントを目指しています。シリコンバレーの群衆はオープンクローに夢中になり、爪と爪が個人のハードウェアで実行されるエージェントの流行語になりました。他のこのようなエージェントには、ゼロクロー、アイアンクロー、ピコクローなどがあります。Y コンビネータのポッドキャストチームは、ロブスターの衣装を着て最新のエピソードに出演しました。テククランチファウンダーサミットで最大$300または 30% 割引。
テククランチファウンダーサミット2026には1000人以上の創業者と投資家が集まり、成長、実行、現実世界のスケーリングに焦点を当てて1日かけて開催されます。業界を形作ってきた創業者や投資家から学びましょう。同じような成長段階を歩んでいる仲間とつながりましょう。すぐに適用できる戦術を身につけてください。オファーは3月13日に終了します。テククランチファウンダーサミットで最大$300または 30% 割引。テククランチファウンダーサミット2026には1000人以上の創業者と投資家が集まり、成長、実行、現実世界のスケーリングに焦点を当てて1日かけて開催されます。業界を形作ってきた創業者や投資家から学びましょう。同じような成長段階を歩んでいる仲間とつながりましょう。すぐに適用できる戦術を身につけてください。オファーは3月13日に終了します。しかし、ゆえの投稿は警告として機能する。X の他のユーザーが指摘したように、AI セキュリティ研究者がこの問題に遭遇する可能性があるとしたら、単なる人間にどんな希望があるでしょうか？そうだったのか。オープン AI が新たな1000億ドルの資金調達を完了しようとしており、アンスロピックが自社の300億ドルという巨大な資金調達を完了したところだが、一つ明らかなことは、投資家の忠誠心という概念が一本の糸でぶら下がっているだけだということである。今月初め、ファウンダーズファンド、イコニキ、インサイトパートナーズ、セコイアキャピタルなど、オープン AI への少なくとも十数の直接投資家がアンスロピックの300億ドル調達の支援者として発表された。一部の二重投資は、ヘッジファンドや資産運用会社の世界から来たものであれば理解できますが、そこでは依然として主に公開株、競合他社かどうかへの投資に重点が置かれています。これらには D1、フィデリティ、TPG が含まれます。その中の一つがちょっと衝撃的でした。ブラックロックの専務取締役で取締役のアデバヨ、オグンレシ氏もオープン AI の取締役会の一員であるにもかかわらず、ブラックロックの関連ファンドもアンスロピックの300億ドル調達に参加した。その世界では様々なブラックロックのファンドがオープン AI 株を所有する機会を得れば、上級幹部のメンバーとの個人的なつながりなど気にせず、それを手に入れる可能性が高いのは事実です。ブラックロックは投資信託、クローズドエンド、ETF を含むあらゆる種類のファンドを運営しています。そして私たちはみんなオープン AI とマイクロソフトの関係の歴史とマイクロソフトがリスクを回避する理由を知っています。NVIDIA についても同様です。しかし、ベンチャーキャピタルファンドはこれまでとは異なる運営を行ってきました。VC は自らを創業者に優しく役に立つと売り込んでおり、VC 会社がスタートアップの会社の一部を購入すると、投資家はそのスタートアップが特に主要なライバルに対して成功するよう支援してくれるという考えです。あなたがオープン AI とアンスロピックの両方の所有者である場合、あなたの忠誠心はあなた自身の投資家以外に誰に属しますか？テククランチファウンダーサミットで最大300ドルまたは 30% 割引。テククランチファウンダーサミット2026には1000人以上の創業者と投資家が集まり、成長、実行、現実世界のスケーリングに焦点を当てて1日かけて開催されます。業界を形作ってきた創業者や投資家から学びましょう。同じような成長段階を歩んでいる仲間とつながりましょう。すぐに適用できる戦術を身につけてください。オファーは3月13日に終了します。テククランチファウンダーサミットで最大300ドルまたは 30% 割引。テククランチファウンダーサミット2026には1000人以上の創業者と投資家が集まり、成長、実行、現実世界のスケーリングに焦点を当てて1日かけて開催されます。業界を形作ってきた創業者や投資家から学びましょう。同じような成長段階を歩んでいる仲間とつながりましょう。すぐに適用できる戦術を身につけてください。オファーは3月13日に終了します。さらに、スタートアップは民間企業です。彼らは通常、自信を共有します。Google クラウドのプロダクト VP として、マイケル・ゲルステンハベルは主に、エンタープライズ AI を展開するための同社の統合プラットフォームである Vertex AI に取り組んでいます。これにより、
企業が実際に AI モデルをどのように使用しているのか、またエージェント型 AI の可能性を最大限に引き出すためには何が必要なのかについて、概要を把握できるようになりました。